この時間はスタンドにはたくさんのサポーターが詰めかけている。コマンへ、カウンターですよ。ベンゼマサイドを走る。さあつながるか。絶好の位置、シュート。うわー、まだある。さらにいった。ゴールフランス。素晴らしい先制。1対0です。これで主導権を握れますからね。この後のゲームプランも立てやすくなりますし、チームにとっても大きな1点ですよね。そうですね。シュート、惜しいシュートです。ジュール組んで、さあベンゼマ裏を狙っていきます。おっと来た、1対1来た、追加点、フランスにかけます。チャンス、頭だ。あっとオフサイドですか。北澤さん、この後ハーフ終了までの残り時間、さあここから持っていく。ポグバ、シュート。ポスト左をかすめていきました。いや、いい。グリーズマン、キャプテンマークを背負っています。グリーズマン、あと2分少々で手元の時計は45分。クロスを上げる。ここはディフェンスの対応。グリーズマン、テオ・エルナンデスへ。さあ一気にカウンター。ウパメカの流れを止めます。これは合いません。ベンゼマ、この試合ですでにアシストを記録しています。インターセプトを狙う。トゥラムへ、スペースを狙った。打つか、フリーだ、シュート。来た、フランス。追い上げはあるのか、期待したい。カマビンガ、テオ・エルナンデスへ。これは合いません。ピレスからジルー、ピレス、ジルー、チュアメニへ。サリバ、ここはカットします。さあエンバペ、裏を狙っていきます。ウパメカノ、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。テキール、このパスを受ける。ジルー、ここは笛が鳴ります。長い長い笛が吹かれました。試合終了です。